5体いると。よい朝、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 よ
頑張れ頑張れ頑張れ。
一旦下ろせ。いやいや、下ろす。これだな。頭が下ろす。頭は、まだ。途中で。今ここで。無理せんでいいから。なんでこう取らんとさっきのバードああ、これでおお。じゃあ、それで休まんでください。いや、中入れない。今度はもうちょっと入れて。これ以上入らない。終わった。皆さんよく頑張ります。大成功。一回見逃しがこの回るので、もう一回ここに担いで下げよう。ちょっと休憩。皆さんお疲れ様です。見逃しの応援してやろう。これが最後だね。やっと終わったか。